はい、ヨコさん、はい、ブリストルヒルにお邪魔しております。はい、はい、いや後ろにグランピング施設見えるんですよ。そう、あのグランピング施設が大人気らしい。うん、ゴルフ場でチェックインして、うん、あそこでグランピングやるっていうね。ねえ、一回泊まりに行ってみたいですね。ねえ、大人気で、起きてそのままゴルフして、ああ朝ゴルフしてサクッと帰りましょう。ああいい、ね、子供たちはあそこたちで あそこで遊ばしとくっていうねそれもいいよね。はい、ああ、うん、はい、はい、ということで、ということでね、ちょうどいい案件が来たんですよ。はい、ちょっと最近ショートパッドをね外す機会があって、はい、んなコント言ってたらさ、ちょうどねこの、うん、パッティングの練習機器の案件が来たんですよ。キャメロン・スミスさんが、うん、もうめっちゃ使ってこれでやってるっていう。あ、なんかキャメロン・スミスのコーチが開発したのかな、あようなことを言ってましたけども、僕もね一時ね、あのほら、うん、パチンコ玉をこうやってさ、ここに置いてやる練習機、はいはいはい、ありましたね、うん、やって、やっぱねああいうのこういうのやると、うん、すごくこう練習が楽しくなるんで、うんうんうん、あのいいんですよね。でこれね特にねこの輪っか、うん、僕が気に入ってるのこの結構輪っかを通すやつなんだけど、うん、これねあのちゃんと出玉がしっかりしてないとそこの穴通らないわけよ、うんね、このゲートは大きさがね4種類あるみたいです。4種類できるわけ。それが横さん使った一番厳しい、そう一番厳しいやつ。これちょっとねフックラインだからあのちょっと右にセットしてるんだけど、うわもう通そう通そうとするとね距離感狂ったりするんだよね、うん、だからこれを、あこれね一番厳しいやつもここ、これないよ、あそれ2番目に甘いやつ、そうこれねもうちょっといくと、うん、これは結構これシビアよ、これシビアですね、それこれシビアよ、これこれね出玉、当たりますね、そうこれでねやるわけ、地道に。まあこういう、はい、こういう使い方もあったりで、これあれですね、なんかまっすぐじゃなくてこう、うん、若干こう線がインに入ってるんですね。そうなんですよ、うん、それでねこれ俺好きだったのは、うん、若干これさ こっちからのカメラ撮ってみてください、うんうん、もうさ、うん、もう若干インになってるじゃない、はい、だけど人によっては、うん、ちょっとまっすぐっぽくストロークしたい人もいるから T をこっちにもこっちにもセットできるのね。なるほどね、そう幅にあれがあるんだ、幅にゆとりがあるの、ああヘッドの大きさもあるしね、そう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 、これがここに T をそれぞれ立てながらやるっていうのが、うん、非常にこの魅力で、うん、ここが目のラインで、そうこれが肩のラインなんだ、うん、この手前のあショルダー何アライメント、はい、G がつくんだ、うん、G 発音しないのにでね僕はよ、はい、内藤裕二さんから聞いた話だと名手は1インチボール外なんだって。確かにパッティングの上手い人でさ目の下入ってる人いないじゃん、うんうん、でも基本は目の真下って言ってたからちょうど目の真下にボールを置くと、うん、まあこのどうも見える目の真下に置くとこういう感じになる。もう一回構えてみてください。おお、ちょうどこんな感じね、うんうん、だけど1インチだ、2、1インチってどんぐらい、2センチぐらい、2センチちょっと、2.4センチぐらい、ちょっと目が、うん、目よりボールが先にある名手が多いんだって。へー、うん、なるほど、うん、でもほらやっぱり日々変わるから目の位置って、うん、だからそういう意味で基準を、あ自分は目の位置ってこの辺が入ってるなとかさ、うん、そういう自分の、 あの、まあ、下に必ず来なきゃいけないってわけではないと思うんだけど、うん、まあ、そういう指標もできるこのストロークに T を刺して、うん、あのそこの幅だけでやることもできる、うん、だこうやってねこの穴に T を何本も刺してあのやるっていうのも一つの手ですね、うんうん、だからそのいろんな方法ができるけどちょうどねこの
インサイドの加減がねちょうどいい、うん、俺と一緒ぐらいかなこのインの加減、うんうん、だからよくねまっすぐまっすぐって言うけどまっすぐまっすぐってこうやって動かさないとまっすぐまっすぐ動かないからね、うん、なんかこのインに入ってるのが今までなかったみたいですねこのミラーのやつで。あーなるほどね、うん、そういうことか、はい、裏返せば左利きの人も使えるみたい。あそういうことだ。裏返せば裏面があります。あ裏面がだからここで剥がさ も、ね、剥がさも使えます。剥がさこれだ、はい、あ今あれしちゃったけど、うんうん、そういうこと、はい、でこれ T 刺すのがいいね。あとやっぱりここの俺の場合はフェースが一番大事なのは、うん、とにかく直角に当たることなので、うんうん、僕の場合はちょっとねインパクトあアドレスの時ね3、4度オープンなんですよ。タイガーがアドレスフェースが1、2度オープンなんだって、うん、でだそのフェースは多少僕は右でも気にしてないんだけどやっぱインパクトでここでしっかりあのフェースが戻ってくるっていうのはすごい気にしてるところなんで、うん、ここに T を2つ刺すっていうのもいいよね。なるほど、はあ、だからその自分の気にしてるところで色々できる。気にしてる、そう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 。だ全部が全部ね俺これまっすぐやんなきゃいけないっていうのはまあどうなのかなとは思うんだけど、うん、でもゴルフ僕なんかほらかなりジュニアの頃から経験してるから、うん、まあ我流っちゃ我流じゃないですか、うん、なんでまあ我流っちゃ我流なんで、うん、僕の場合ね。だから本当に基本に忠実にやりたい人は本当にこの線に沿ってフェースもちゃんとまっすぐやってインに上げてみてっていうのはすごい、それはそれでもちろんいいことだと思います。ただ僕の場合それやると全部引っかかっちゃうね、うん、もともとフェース開いてるから。でもその本当に一回基本に戻るっていうことで基本通りやってみようかな。フェースを直角にしてやっぱりもういつもフェースを閉じる癖がついちゃってるな。左が行っちゃうもんね。全部フェース直角にしたら全部左当たっちゃう。ちょっとだけ引っ掛けてます ね。だから僕の場合は我流でいつもフェースを開いて構えてるからあ、そうか、さっきこれ置き直したのか。あ、でもこれでいいんだ。こうやってずっとやってみたいですよ、キャメロン・スミスさんもね、うん、でもね、この出玉が確かにこのゲートがあることによって安定するし、パタレンこれしかしないからね、うん、キャメロン・スミスさんは。でね、注意点、はい、グリーン傷めるんで、はい、ちょっとずつこれ場所ずらしてください、うん、なんかこうタオル敷いてる選手もいるよね。タオル敷いてる選手もいる、うん、これはね芝を結構傷めます。ずっと同じところに立ってるとね。ずっと同じところに立ってると、だからこういう器具使って練習するときは、うん、もう頻繁に何発かでずれて、はい、ずらして、はい、やってください、はい、これはね練習器具禁止になっちゃうからね。なんかこう家でもできるらしいんですよ。あ、そうですね、これカーペットに置いてね、はい、で、あのゲート、うん、このゲートはこう室内用の、あの重りがついて、あの別売りで売ってるので。あ、なるほど、うん、それに、まあ、足をつけるような感じでそれつけて、あ、なるほど、やればね、できます。はい、うん、これだから自分の目のポジションも常にこう研究できるね、はい、うん、うん、あとはテイクバックの大きさで、うん、ここがね、ここまで上げると倍と、うん、ここまでこのメモリーとさね、なんかここにも T させるもんね、うん、うん、これでここまで上げて練習するとかできるのかな。
なるほど、うん、そうか、あんまりテイクバックが大きくなりすぎないようにとかね、うん、こうやってブレーキをかけて、うん、なるほど、刺さる T、 刺さるよ、この練習も面白いね、難しいですね。だからあんまりテイクバック上がんないようにっていう練習もあるね、うん、だいたいアマチュアの人のもう9割ぐらいが、僕が思うにはフェースが開いて当たってます、うん、それでショートスイングで手をつけ足しちゃって、うん、フェースが開いてグリッて当たっちゃってる人が多い、うん、なんでこれを使って、はい、きっちりフェースが戻ってくるように、そう、戻ってくるように、うん、練習した方がいいですね、はい、僕はもう一番気をつけてるのはここインパクトでフェースがこうスクエアに戻ること、はい、僕の一番の注意点はそこです。海老原誠さんに教えてもらったね。そう、だからアドレスでフェースは開いてるけども、インパクトでは絶対フェースは戻すように、うん、してます、はい、はい、なんでこの辺りをね研究しながらやってもらえればと思います、はい、はい、いやでもさ、やっぱりこういうのを使うと、うん、あの基準ができる、今ちょっと撤収しながら思ったんだけど、うん、俺のダメなとこってさ、うん、動物的感覚で大きすぎて基準がないんだよね、だから谷正樹さんにさ、アライメントスティックやりながら練習しろっつった瞬間に良くなったじゃん、うん、だからやっぱり大事なんです、基準、一つの基準に戻るっていうのは結構大事、うん、大事ですね、うん、だからやった方がいいですよ、うん、絶対やった方がいいと思うな、はい、ちょっとパターンもやろう、うん、商品でございます、これ、はい、片付け、いつもこうやって持ち歩けます、はい、これに入れて持ち歩けます、こういう感じで、はい、持ち歩けます、便利です、キュッ、キャディバッグに入ります、